S2000 試乗インプレッション見てみたいと思います。前期モデルで走行距離が 138,800 キロ、で結構ですね、パーツが入ってる、それもサーキット向けなパーツが入ってる S2000 ですね。まあパーツの詳細はね、ページの方でちょっと確認してもらえばと思うんですけども、まあ、前のオーナーさんから直接買い取りをさせていただいたんですけども、まあ、さっきとね、結構走ってた方です。なので飛び石も結構ねありますし、まあ、入ってるパーツも本当さっきと走るためのパーツが入ってるような感じで、正直ねクラッチはねかなりダイレクトにつながるので操作しづらいです。街乗りでは免許取り立ての方とか久しぶりマニュアル乗るっていう方は、ちょっとね発進できないかもしれないですね。で乗り心地の方は、まあ、硬いんですけど不快な感じではないですね。ブレーキの効きも非常にいい感じ。振動が結構ダイレクトにね室内に伝わってくる感じなので、強化のマウント類が入ってるかなっていうフィーリングですね。まあサーキットを S2000 で走りたいっていう方には結構ね作られてるのでいいんじゃないかなっていう感じはしますけども、街乗りメインでっていう方はまあよっぽど黄色が欲しいっていうことじゃない限りはねやめといた方がいいかなっていう気がしますけどね。まあこういうね、フィーリングで街乗り乗りたいっていう方もいらっしゃるのでね、なんとも言えないですけども、まあそんなに街乗りは、しやすい車ではないです。まあただ車的にはね特に変な音もしてないですし、アイドリングも落ち着いてますし、エンジンのね、吹き上がりなんかもいい感じです。なんでまあ車的には特になんか問題あるかなっていう感じはしないですね。はい、以上 S2000 の試乗インプレッションでした。